こちらはちょっとベルトが緩んでいるロレックス。締め直しが必要なのですが、業者の提示額は17万円。もう一押し。業者悩んだ挙句、結局この日は合計25品、総額521万円の大量買い取りとなりました。6月末、山地屋は2号店をオープンいたしました。店舗が倍になれば当然品揃えも倍必要になります。しかし正直ちょっと厳しいですね。まだ全然足りてない状況です。買い取りはインターネットなどさまざまな方法で行っておりますが、商品がまだ何持ってくるのかと思って。出張買い取りの依頼が服部のもとへ。